くしゃみやあくびが出る理由。その1、くしゃみの理由。くしゃみは鼻孔内に入った異物、ホコリ、花粉などを反射的に排出するための体の防御反応です。鼻孔内にある刺激受容器が刺激されると脳に信号が送られ、くしゃみをするように指令されます。その2、あくびの理由。あくびは脳の血流を増加させて脳を覚醒させるための行動と考えられています。あくびをするときに口を開け大きく息を吸い込むと脳に血液が送り込まれます。また、あくびは周りの人に眠いというメッセージを送るコミュニケーション手段としての役割も果たしている可能性があります。その3、その他の理由。ストレスや緊張を感じた時にくしゃみやあくびが出ることがあります。これはストレスホルモンによって鼻孔内や脳の刺激受容器が過敏になるためと考えられています。